人、物、金をテキサスで CCIM のルークです。11月の大統領選挙に向けて人工妊娠中絶の権利が争点の一つに浮上してきました。これは返り咲きを目指している共和党のトランプ前大統領が唯一守りに立たされている問題です。トランプは移民や経済問題で民主党のバイデン大統領に対して優位に立っていますが、政治的に大きな影響力を及ぼすこの中絶問題がそれを脅かしています。4月9日アリゾナ州の最高裁判所は人工妊娠中絶をほぼ全面的に禁じた1864年、160年前の州法の効力を認める判断を下しました。アリゾナ州は激戦州ですね。トランプはその前の日に中絶規制については各州の判断に委ねるべきだとの考えを表明しました。党内の中絶反対派と特定の状況下で中絶を容認する穏健派の分裂を避けるとともに有権者の反発を和らげる狙いがありました。トランプは選挙資金集めのために訪問したジョージア州でこのアリゾナ州法は行き過ぎだと記者団に語っていました。決定する権利は州にあるとした上で州知事らがこの法律を理にかなったものに戻してくれると確信していると言っていました。一方でバイデン大統領は春の広告予算3000万ドル日本円で約45億9700万円の大半をこの中絶の権利に関する広告に投じています。今週には流産後に感染防止のため治療を拒否され死にかけたとしているテキサス州の女性に関する60秒の選挙広告動画を投入しました。この動画最後には真っ黒な背景に白い文字でドナルド・トランプがやったことだとの一文で締めくくられています。中絶問題を武器に有権者の支持を狙うバイデン陣営の思惑は明白です。とはいえ有権者にとって選挙当日にこの中絶問題がどの程度重要な要素となるかを見極めることは難しいですね。ブルームバーグニューズとモーニングコンサルタントが3月に実施した世論調査によると勝敗を左右するとみられる激戦州の有権者の 73% が11月の選挙で誰に投票するかを決める上で中絶問題は重要だと回答しましたが、アメリカの経済や移民、民主主義の保護といった問題よりも重要だとする回答は約 7% にとどまっていました。それでもアメリカ人の 大多数は中絶に対する共和党の過激な反対姿勢を支持していないと言われています。アメリカで中絶権利への支持はロー対ウェイド判決が覆される前よりも増えていますが、その数は党派によって変わり妊娠期間を経るごとに減っています。ギャラップが2023年5月に発表したデータによると妊娠初期3ヶ月の中絶は合法であるべきだと考える人は 69% に上りました。バイデン・ハリス陣営の広報担当者は昨日
今起きている苦しみと混乱の原因はトランプの判事指名による最高裁の停止にあると述べていました。以上、テキサスのルークでした。チャンネル登録よろしくお願いします。